うん。なんでママのじいじ何するの？板たいてる。ママはパ何？チンする。パチンするの？ママは？いっぱいパチンする。ほら、ママは？ほら、こうやっていっぱい出るの。ママは何する？メタンが割れたから。こうやったメタンが割れたの。うん。みっちゃん、ママは何するの？みっちゃん。メタンが死んだの、こう出たら。死んじゃう。いや、ママはみっちゃん。はい。ママは？割れるの、こうしたら。ママは？こうだったら割れるの。うんだ、ママのじじでしょ？こうやって割れるの。どうして？ママはどうすんの？ママは。ママはみっちゃんに何するの？眠いかも。